こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はザンスカルの人々を祝福されました。中国当局はチベットの関税地方で数百の仏塔とバトマサンバー像を破壊しました。主席大臣は海外にいるチベット人若者にアイデンティティの受け入れを呼びかけました。ジャングラ・タラムロマ大臣は第8回中央チベット政権レベル教育展示会を開幕しました。トモギャリ大臣はデリーでチベット人権擁護活動を強化しました。ドイツヘッセン州でダライラマ法への献示式が開催されました。フランクフルトで中国人とチベット人の合同セミナーを開催しました。今週木曜日、ダライラマ法はザンスカルにあるドンジンポーランで行われたザンスカルの人々による教授祈願法要にご出席されました。この法要はザンスカル仏教協会、ザンスカルソイン協会、そしてグレートサマーディベートの主催者によって企画され、主催者の要請により、法はソンガポの3つの主要な道について短い法話を説かれました。教授祈願法要の開始前には、法はザンスカルムラム仏塔の漱石をお納めになり、このプロジェクトの成功を祈願するお言葉を唱えられました。法はザンスカルの人々との強い結びつきを語られ、またトランスヒマラヤ地域の人々が法に揺るぎない信仰を置いていると述べられました。さらに法は再び夢の中で130歳まで生きるとの予言と兆候があったことを表明されました。今週はじめ、法はカルグンメガサンマシンポジウムの開会式にもご出席されました。開会の挨拶でシンポジウムの総書記委員会議長であるゲシロフソン・ツェベル氏は、法がご臨席くださったことへの敬意と深い感謝の意を表すとともに、ザンスカルやラダックの僧院、二僧院、僧侶たちが法のご上下に従い、仏教の古典テキストを学ぶ取り組みを始めていることを強調し、このシンポジウムもその一環であることを指摘しました。また、ゲシルプンツェベル氏は、このシンポジウムが異なる信仰を持つ人々が有意義な議論を交わす場を提供している点にも言及しました。法は参加者に向けた演説で、仏教は論理と理性に基づいていることを強調され、知性を活用する方法としての弁証法的議論について語り、それを通して亡命中チベット人の人口が少ないにもかかわらず、いかにして伝統を守り続けてきたかを述べられました。チベットの宗教遺産に対する重大な破壊行為として中国当局は2025年5月下旬から6月にかけて関税チベット族自治州のランゴ郡において300基以上の仏塔、損数される高祖の像及びセルタ仏教研究所の創設者であり住職であった故憲法人名ペンゾ市の新たに建設された像を破壊したとチベット内部の情報筋が伝えています。さらに中国当局はこれらの仏塔が政府所有の土地に建設されたと主張し、この文化破壊行為に関するさらなる情報統制をさらに強化しました。この件について情報を外部に発信しようとした者は国家機密漏洩の罪で即座に拘束される恐れがあります。また、破壊が行われた現場は完全に封鎖され、出入りは許可されていません。この弾圧はランゴ県にとどまらず、さらに広範囲に及んでおり、チベット人のすべての動きが監視、追跡されています。世界中がダライラマ法14世の90歳誕生日を祝っていたとき、関税及びその周辺地域では、今週水曜日まであらゆる公共の集まりが禁止されていました。今週月曜日、中央チベット政権のベンバシン主席大臣は、ベルギー及びアメリカから来た約60名のチベット人若者たちと交流しました。主席大臣は、中国チベット紛争について情報に基づいた対応するための能力を高めるため、チベットの歴史を学ぶよう奨励し、また平和的解決策としての中道アプローチ、ダライラマ法がチベットの大義に対して揺るぎない信念を持ち続けておられること、そして現在亡命生活を送るチベット人たちがチベット問題を引き継いで邁進する義務があることを強調しました。
駐チベット政権文部省のチャンラン・タラムトマ大臣は先週木曜日、ダラムサラにあるアッパティシーウィ学校で開催された第8回 CTA レベルの科学、数学、環境展を取材しました。この展示会は中央チベット政権文部省が持続可能な環境のための科学と技術のテーマに開催され、ダライラマ法の4つの主要な制約を念頭に置いて企画されました。展示には19校のチベット学校から39の出展があり、そのうち12作品が次回のNCERT レベルの展示会でチベット学校を代表するために選出されました。チャンラ・タラムトマ大臣は挨拶の中でチベット社会における多様な職業の重要性を強調し、生徒たちに対して探求し、卓越し、大きな夢を抱くことを助言しました。また、本展示に並行して4年生から8年生の生徒たちによるアートを通じた自然科学展示も行われ、絵画、模型、歌、工芸などの芸術的な形式を用いて43のプロジェクトが発表されました。先週、中央チベット政権公安省のドマギャル大臣は、インド・デリにある RSS で知られる民族奉仕団の中央本部で開催された全国執行部国家評議会コアグループインド・チベット支援団体との初の公式会合に出席しました。デリ滞在中、ドマギャリ大臣はドイツ大使館のアレクサンドル・カレガル氏とも面会し、同氏はチベット宗教の自由に対する継続的な支持を署名しました。ドイツヘセン州において、ダライラマ法の90歳誕生日を祝う記念式典が開催され、チベットの友人や長年の支援者、要人たちが集まりました。式典ではジャーナリストのシュテファン・シュレーダー氏による新刊書籍の発表が中心となり、ダライラマ法とドイツのヘッセン州との数十年にわたる類いまれない友好関係に焦点を当てています。本書ではヘセン州の元首相のローラント古法氏に特に敬意を表しています。古法氏は法をこれまでに約50回にわたり州に迎え入れ、チベットの運動を熱心に支援してきました。チベット事務所ジュネーブのティネチュキ代表は、この本をチベットの尊厳と文化の存続のための戦いを記憶に留めるためのものだとコメントしました。先週末、ジュネーブのチベット事務所はドイツ・フランクフルトにおいて、自由のために共にヨーロッパにおける共同行動セミナーと題した2日間のシンポジウムを開催しました。このセミナーは、ティネチュキ代表に加え、中国担当官のサンゲキャプ氏が調整役を務め、ウイグル人、香港人、南モンゴル人など様々な国から来た中国系団体のメンバーが参加しました。今日はチベット政権のオーストラリア中国連絡官のダワサム氏も同セミナーに参加しました。参加者たちはダライラマ法の転生に対する中国政府の介入、人権活動家やその他の活動家に対する迫害、伝統文化や言語の破壊に反対する決議を満場一致で採択し、欧州連合と連携するための共同委員会の設立にも合意しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。